裏世界ラボ。大手住宅メーカーの積水ハウスから63億円を騙し取り、フィリピンへ逃亡した男がいる。彼の名前は小山ミサオ、別名カミンスカスミサオ。その後この男はどうなったのだろうか。騙し取った63億円で豪遊しているのだろうか。事の始まりは2007年、ある600坪の土地の取引だった。ここは山手線まで徒歩5分、五反田駅にほど近い場所で、かつては旅館だったという。しかし現在は旅館は経営されておらず、現場は空き地状態。持ち主の女性は売る気がないということだったが、かねてから不動産業界はこの土地に注目していた。その土地が突然売りに出されることになったという情報に飛びついたのは積水ハウスだった。坪単価は1000万以上、まともに売れば100億以上とも言われる超大口の取引だった。積水ハウスは70億で取引を合意、9割に当たる63億円を支払い、早速測量しようとしたが、あんたたち何やってるんだ。土地の持ち主に頼まれて測量してるんですよ。私はこの土地の持ち主から依頼された弁護士だ。持ち主は売るなんて一言も言ってない。え、なんと持ち主は土地を売る気はなく、そんな契約を交わしてはいないという。積水ハウスは架空の取引に騙され、63億円もの大金を支払ってしまったのだ。このように土地の所有者を装って詐欺を働く詐欺師を地面師と呼ぶ。積水ハウスの事件では犯人グループの地面師が逮捕されたが、主犯格のカミンスカス・ミサオ容疑者はその3日前に羽田空港からフィリピン・マニラへ逃亡していた。実はフィリピンに逃亡潜伏する日本人犯罪者は数多い。近年では違法コピー漫画をネット上に公開していた漫画村運営者星野ロミや、元グラビアアイドルの小向井美奈子も覚醒剤取締法違反容疑をかけられた際にはフィリピンで1ヶ月潜伏している。また六本木のクラブで人違いにより男性客が撲殺された事件の主犯格とされる半グレの見立て容疑者もマニラに逃亡、未だ逮捕に至っていない。なぜ彼らはフィリピンに逃亡するのか。物価が低い印象があり、手軽に生活できそうなこと、日本人が多く移住しており潜伏しやすいこと、出稼ぎで日本に来ていたフィリピン女性を斡旋するブローカーなどが多く活躍し、裏社会のつながりが多かった点などが理由だとされている。事実カミンスカス・ミサオ容疑者は通い詰めたフィリピンパブの女性たち、およびかつての妻のフィリピン人女性を頼って逃亡したと言われている。カミンスカス・ミサオは少なくとも3回結婚しており、1度目は日本人、次がフィリピン人女性、3人目がリトアニア人のリタ・カミンスカスという女性だ。カミンスカス容疑者は事件発覚のしばらく前に籍を入れ、名字を小山からカミンスカスに変えていた。彼はとあるデベロッパーで財務部長や営業部長として働いていたが、その後脱税によって実刑判決を受けたことがあった。そういった経歴のため名前を変えたかったのかもしれない。日本にいた頃からカミンスカス容疑者のフィリピンパブ通いは有名で、一晩に100万を使うこともあったという。その彼がフィリピンに逃亡するのはある意味当然の成り行きだった。騙し取った大金があればフィリピンで長く悠々自適の生活もできただろうが、しかしこの逃避行は警察の手が伸びていることを知った4時間後に行われており、計画性はなかった。そのためカミンスカス容疑者が持ち出せた現金はそう多くはなかったようだ。国外へ100万以上の現金を持ち出す場合、税関に届けを出す必要がある。しかし警察の目をかいくぐって逃亡しようとしている容疑者がそれを出せるはずがない。当然銀行口座を利用しての送金も難しい。すぐに足がついてしまう。となるとこっそり持ち出すしかない。しかし大きなボストンバッグに大金を詰めたりして見とがめられれば素性が知られ騒ぎになる。それを恐れながらなので、目立たないように荷物に紛れさせ、持ち出せた金額はせいぜい数百万、多く見て500万程度とみなされている。それでも物価が日本の3分の1とも言われるフィリピンなら当面生活できるだろうと踏んだのだろうが、そもそも安く暮らせるのは現地でも最下層、最低限の生活をした場合の話であり、日本と同じ水準の生活を望んだ場合には生活費は日本とほぼ変わらなくなる。物価の違いから定年後にフィリピンなどに移住する高齢者が一時期増えたが、あっという間に財産を使い潰し無一文になって帰国し、親族や生活保護の世話になる例も少なくなかったという。それに加えカミンスカス容疑者の場合、まずいな、大金を持ってるってバレたら。フィリピンは決して治安は良くない。大金を持っていれば泥棒や強盗に狙われる可能性が高くなる。特に日本から逃げてきた犯罪者の場合、何かあっても警察に訴えることができないのでターゲットにされやすいのだ。
そのためセキュリティがしっかりしたホテルやマンションに住まなくてはならず、そうすると居住費が日本と変わらなくなる。カミンスカス・ミサオ容疑者の場合は、次はあっちのホテルにするか、リゾートホテルを転々としていた模様だが、ここにかかる費用は決して安くはなかっただろう。また裏社会の人々に目をつけられた場合、個人でボディーガードを雇う必要も出てくるので、そこにも費用がかかる。とはいえこれはかけないわけにはいかない費用だった。そうでなければ命すら危うい。さらに日本食が食いたいな。フィリピンには日本料理の店が多く、長期の滞在者ほど現地の味に飽きてつい足を向けてしまうが、日本料理の店は決して安くはなく、月に飲み食いすると1万円を超えることも珍しくない。これも生活費の落とし穴だという。さらにカミンスカス・ミサオ容疑者はフィリピン人や妻と連絡を取りつつ、かつて日本で入れ上げていたフィリピンパブの愛人たちに世話をしてもらっていたようだが、その愛人たちに渡す金もバカにならない。金銭をたかれると分かれば徹底的にたかってくるし、渡す金銭が少なければ今度は裏の人間に売られる可能性も出てくる。その結果、くそやばいぞ、金が持たない。日本に億単位の金がある男はあっという間に食い詰めてしまった。この時カミンスカス容疑者は国際指名手配を受けており、日本警察もカミンスカス容疑者の潜伏先は把握していた。しかし殺人のような重罪でない限り、海外で発見したからといってすぐに逮捕はできない。そのため日本警察は容疑者の元を足しげく通い、出頭するよう説得をしていたのだが、結局カミンスカス容疑者はもうダメだ、金がない、でも刑務所は嫌だ。待てよ、積水ハウスの事件で捕まった仲間のうち何人かは不起訴処分になっている。俺もやりようによっては無罪になるかも。そのかすかな希望を胸に出頭します。逃亡からわずか69日目のことだった。2020年6月、東京地裁で行われた裁判で犯行の重要な役割を積極的に果たしたとし、カミンスカス・ミサオは懲役11年の実刑判決を受けた。さらにある暴力団関係者はカミンスカス・ミサオに数千万騙し取られているという。11年後に出所した時、カミンスカス・ミサオ容疑者は80歳になっている。その彼にはどんな余生が待っているのだろうか。ご視聴ありがとうございました。裏世界ラボではハイクオリティな際どい漫画を毎日投稿するので、チャンネル登録よろしくお願いします。暇つぶしがてらにコメントを残していってください。みんなで盛り上がりましょう。